こんにちは。お元気ですか？今日は12月の13日の土曜日ですね。最近寒いですね。すっかり冬になってきたなっていう感じで。寒くなってくるとね、やっぱりコーヒーを飲む頻度が増えるなって思いました。週にね、5日か6日くらいかな。最近はコーヒー飲んでますね。だから結構ほぼ毎日飲んでるような感覚。夏の頃はね、暑いせいかコーヒー飲む頻度が結構低くなってたんですよね。週に2日間くらいですかね、コーヒー飲んでたのは。アイスコーヒーとか作っちゃえばもう毎日でも飲みたいっていう感じにはなったんでしょうけど、基本的にね、私コーヒーはホットでいつも飲んでるので、で夏の間はねスカッとした冷たい飲み物が飲みたくなったりとかするので、よくね紅茶でアイスティー作ったりとか、あとは気分転換だとね炭酸水とかをよく飲んだりとかしてましたね。逆に冬寒くなってくると炭酸水とかは一切飲まなくなりますよね。やっぱり炭酸水は夏の間だけだなぁと。代わりにホットコーヒーとかね、そういうものは冬はすごく飲みたくなるなっていう風に感じました。ただね、コーヒー毎日飲むとはいえ、1日に何杯も飲まないですね。私はコーヒーは1日は必ず1杯までっていう風に決めているので、だいたい昼過ぎぐらいに飲むことが多いですね。あと同じ一杯でも、夜には飲まないようにしてるので、だからね飲むにしてもお昼の3時ぐらいまでに飲むんだったら飲むと。それを過ぎちゃったらその日はもうコーヒーは我慢して次の日飲もうっていう風に決めてますね。やっぱりコーヒー飲むとね覚醒作用があるのでね、夜の睡眠を少しでも妨げてしまうのはもったいないっていうのがあるので、夜は飲まないようにしてます。ただねコーヒーは結構娯楽として飲んだりとかしてますので、コーヒー以外にもねちょっとなんか仕事の合間とかに気分転換に何か飲みたいななんて思うことありますよね。そうするとね、冬はね紅茶とか、あとはウーロン茶とか、いろいろ選択肢はあるんですけれども、結構ね紅茶飲みたくなることがありますね。ちなみになんですけれども私はお茶も結構ねいくつか種類を常備してまして、ちなみに毎朝習慣として緑茶、日本茶を朝起きたらすぐ飲むっていうのは、これは夏も冬も1年通して習慣になってますので、朝は必ず茶葉から入れた緑茶を、日本茶を飲んでいます。で、午後とか夜とかねちょっと気分転換にほっと一息したりとか、なんか飲みたいなっていう時はいつも常備してるのはだいたいほうじ茶とウーロン茶、この2点はねいつもお家にありますね。だからコーヒーと緑茶はもう必ずあるし、プラスアルファでだいたいいつもあるのはほうじ茶とウーロン茶ですね。気分によっては茶葉から入れる場合もありますし、あとはねちょっと簡単にお手軽に入れたいっていう時はねパックのものを買っておいたりしてますね。あとは今あるのはハブ茶かな。ハブ茶も結構買いますね。ハブ茶って茶葉じゃなくって何種子なのかなあれって、ごめんなさいよく分かってないんですけど、ケツメイシの実かなんかですよね、ハブ茶って確か。そうだったっけ、ごめんなさい、間違ってたらごめんなさい。とにかくねつぶつぶのものなのでお湯で煮出した後に葉っぱよりも捨てるのが楽ちんっていうかね、網網にくっつかないので楽っていうのがあります。なのでハブ茶もいつもね、だいたい結構ハブ茶も1年通してあるかもしれません。そんな感じでね、結構お茶も私は何気にいろいろ家にあるなって思ったりしました。
で結構今の時期ね飲みたくなるのはミントティー飲みたいなって結構思うんですよね。っていうのもコーヒーと同様、例えばちょっと仕事をした合間にリフレッシュしたいっていう感覚があるじゃないですか。そういう時にコーヒーとかだとねすごくほっとしたりリフレッシュできるんですけれども、コーヒー1日1杯昼までって決めてるんでそれに代替するものってわけじゃないんですけども、私ミントティーも結構ね気分転換に飲むの好きなんですよ。でミントティー、数あるいわゆる紅茶とかハーブティーの中でもやっぱりミントってねちょっと飲んだ後スカッとするスッとする成分が入ってるじゃないですか。発火の成分ですよね。だから結構気分転換になるんですよね。だから紅茶の中でもミントティー好きですね。あとアールグレイとかね香りでリラックスする系とかの紅茶も結構今も家にありますけれども、それも気分転換に飲むことが多いです。ただね近年ちょっと紅茶も値上がりしちゃってね、今までお手軽で結構買えてたやつがもう販売停止になったりとかいろいろあるんですけれども、ミントティーは最近結構気分転換には飲んでますね。私が好きな紅茶の一つですね。ただねミントティー飲みたいなって思った時にいつも行ってるスーパーとかに売ってなかったりするんですよね。意外とそんなにどこでも売ってないっていうか、なので飲みたいなって時買えなかったんですけども、ちょっと前にね私島村に行ったじゃないですか。だから島村までちょっと足を伸ばした時にその近辺にあるドラッグストアに寄った時にミントティーの紅茶のティーバッグのが売ってたんですよね。ポンパドールのやつですね。これもよく見かけるメーカー普通にスーパーでも売ってたりするんですけども、私の家の周りのスーパーではこのポンパドールの紅茶売ってなかったので、そこのドラッグストアでねポンパドールのミントティー見つけてやったーと思って買ってきました。ポンパドールってドイツのメーカーみたいですけれども、そういえばミントティーって日本製のものって見ないですね。ちっちゃいメーカーとかでは作ってるとこもしかしたらあるのかもしれないですけれども、普通の一般的なスーパーとかだとねミントティーってやっぱりポンパドールみたいに輸入のメーカーとかじゃないとないのかなって思いました。だからもしかしたら、日本人の中ではそんなになんだろうそんなにメジャーなティーではないというか、結構好き嫌いがあるっていうのがあるのかなって思ったりしましたね。今は冬だからホットでいつも飲んでますけども、夏とかだったらねそれをちょっと冷やして飲むと、ミントの清涼感もあって結構ね私は好きなんですけれどもね。そんな感じで最近はね結構気分転換にミントティーを飲んでて、もうすぐそのミントティーが切れちゃうんでね、またちょっと少し足を伸ばしてそこのドラッグストアまで行かなきゃだよななんて思ったりとかしてました。皆さんもね実はこういうお茶が好きとか結構こだわりがあるかもしれないですね。なんかポンパドールで思い出したんですけれども、このドイツのドイツの紅茶メーカーなのかな、何メーカーなのかわかんないですけど、そういえばドイツとかって結構ティー文化が結構浸透してるんですかね。紅茶文化。なんかドイツっていうとやっぱビールっていうねビールとソーセージっていうねイメージなんですけれども、なんかこのミントティー最近飲んでて思い出したのが前のねサラリーマン時代ね普通に会社員として働いてた時代にその会社内でドイツの支社で働いてる人が年に数回東京本社とかに何かで戻ってくるんですよね。その時このドイツの何かをちょこっとくれたりと買ってきてくれたりするんですよ。お土産みたいにみんなに配るような大層なものじゃなくて、別になんか
ただ普通にたまに戻ってくるだけだからお土産とかそういうやつじゃないんですけど、なんかちょっと周りにいた人にちょっとこれあげるよみたいな感じで、そう気軽にあげるものみたいな、ドイツのなんとかだねみたいな感じで、そういうレベルのたまになんかもらったりするじゃないですか。その時になんか一つのティーバッグをもらったんですよね。だから紅茶、それも紅茶に入るのかな。ティーですね。ハーブティーの一種なのかもしれないですけども、ドイツで売ってるティーだねみたいな感じで普通にもらったんですけども、なんかその時になんか結構そのくれた人がね、なんか結構ね、ドイツではちょっと体調が悪かったりとか、そういう時に結構お茶でなんかこう治すっていうかね、お茶とかを飲んだりとかするんだよみたいなこと言ってて、へえ、ドイツってそういう文化みたいのがあるんだとかなんとなく思って、でそのティーバッグもなんか結構なんて言ってたかな、なんかこれは結構喉に良かったりするらしいよとかね、そんななんかそういう注釈も教えてくれて、ちょっと忘れちゃったんですけどへえなんて思って普通にお湯入れて飲んでみたんですけど、ちょっと味も忘れちゃったんですけど、でも別にね、こうなんて言うんだろうの、飲みにくいとかじゃなくて普通に飲みやすい味だったと思います。ちょっと生薬っぽい雰囲気、ハーブティーっぽい雰囲気はあったような気がするけど、喉によくて、こういう民間療法、これも民間療法っていうのかな、自然療法とかで結構ドイツの人とかあって、ティーとかでこう体調管理をしたりとかする文化が根付いてたりするのかななんて思ったりしたっていう記憶を思い出しましたなんかそれでふとこう思ったんですけど、日本って結構何でもかんでもすぐ薬ってなるよなって思ったんですよね。なんだろう、体調が悪いとか、ちょっとものすごいもうすごいがっつり病気になって薬飲まないとやばいみたいな時はもちろん薬でいいと思うんですけど、日常の中でなんていうのかな、こうイメージ的にちょっと体調がとか、疲れが溜まったとか、なんか喉がとか、ちょっと熱っぽいとかだるいとか、そういう日常的な体調の波とかを整える上で、やっぱなんかこう優先順位的にはまずは食事とか、なんて言うんだろう、医食同源みたいなそういう考えから入るべきだと思うんですよね。だから日常的な食事をきちんと整えるのはもちろんだけども、例えばちょっとこう胃腸が弱っている時は消化にいいものとか、この、消化吸収を助ける大根とか、あとはこう、胃に負担がかからないものとか、あとは体を温める生姜とかね、場合によってはカプサイシン系とかそういうものとかを取るとか、まずは食べ物でこう体に対してアプローチをするっていう部分と、でさらにはさっきのドイツのティー、ハーブティーなのかな、お茶系でこう体調を整えるっていう意味での自然の薬草とか、その自然のものからこう人間が手で加工っていうのかな、作った煎じたものとかね、そういうこう直接こう症状にアプローチできるような成分のものを取るっていうこの療法で、さらにもうそれ薬飲まないとちょっとっていうくらいの病状とか病気になった場合は、いわゆるお医者さんとかで処方されるお薬ですね。なんかこの薬、そこでいう薬っていうのは私のイメージ的になんかこう科学的に生成した薬って感じです。なんかこうケミカルなんて言うんだろう、薬草とかだとこう自然にあるものを乾燥させたり煎じたりとか混ぜたりとか調合によって作るまだこうものなんですけど、食べ物の延長みたいなものなんですけど、お医者さんで処方されるものは自然界に存在しないものを人間の手でこう科学的に作り上げたケミカル製品っていうイメージですね。そうだからなんて言うんだろう、こう今の
医学っていうものによってできたものなので、最後のなんかもう最後の手みたいな感じで、初手からやるものではないみたいな感じなイメージがあるんですよね。でももう今の時代っていうのかなは、もう何でもかんでもちょっとしたことをすぐ薬っていう風になりますよね。で、なんかもう会社員として会社を休む、病気とかちょっとした風邪をひいた時とかも、休むんだったら医者に行かねばならないみたいなところがあったりとかして、なんかね、なんかそれもね、あれですよね。なんかそれがなんか嫌だなと思ったりしたこととかもありました。変な圧力とかもありますよね。なんか薬飲まなきゃならない。会社を休むのであれば医者に行かねばならない。行かないのであれば休んではならないっていうのはちょっと語弊がありますけど、ただ休んで家に寝ていることはダメみたいなね。そういう圧力があって、なんか意味わかんねえなって思ってた記憶があります。まあそんなことをね、ミントティーを飲みながらちょっとなんとなくこう考えたりしましたね。まあこういろいろね、こう医薬品、ケミカル的な薬品とかはね、いろいろこうなんて言うんですよね。この製薬会社とかのしがらみとかね。あとはいろいろね、こう何でもかんでも薬とかね、高血圧とかね、高脂質症とかいうのをくっつけてね、すぐ薬を出すとかね、そういう文化もあるじゃないですか、日本って。文化って言っていいのかな。あとこう老人は保険医療でとりあえず何でもかんでも湿布でも何でもお医者に行って、医療保険が効くものでとにかくなんかいろいろ安く買って国の医療保険を使うとかね、そういうルートが仕組まれてるじゃないですか。だからなんか何でもかんでも薬漬けにした方がいろいろ都合がいい既得権益のしがらみもあるんだろうなっていうのはありますね。一般人からすればね、こういろいろこうそういうところでね、健康保険料の値上がりとかを考えたら、もうそろそろそういうところにメスを入れてほしいっていう考えはあったりとかしますけど、ちょっと話がやばい方向に行ってしまったんで、ちょっとこれはこの辺にしますね。あんまり面白くない話かなと思うので、なんかそれで言ったらねやばい、話がまたちょっと連想ゲームみたいにちょっと考えてしまった。なんかそれで言ったら医療保険とかね、そういうので言ったら、ちょっと私はね、延命治療とかもね、ちょっとどうにかしてほしいっていう風に思うんですよね。なんか延命治療って今延命されてる方がっていう考え方じゃなくて、自分自身に対してなんですけれども、もし自分がね、もうなんかで例えば交通事故とかね、もしくはこの先長生きして実際もう90何歳とかでもう大往生みたいな感じでもう延命治療をするかしないかみたいなフェーズに自然になった時とかね、とにかく自分自身がそういう状態になった時は、私は延命治療はしたくないっていうふうに思ってるんですよね。でただ寝てって何もできない、対して考えることもできない、意識があるのかないかぐらいな延命を続けるのは全然自分も望まないし、場合によってはそれが単純にね、すごく自分が苦しみ、もう呼吸器取っちゃえば、もう呼吸器とかそれ以外の機械を取っちゃえば、もう自然に召されるところを何日も延命されてすごい苦しいっていう思いとかね、したくないので、逆に拷問じゃんっていうふうに思うので、私は基本的には延命はしてほしくないなって思ってるんですね、自分自身に対して。でもちろんそれで何日か延命することによって多分ものすごく国の医療保険を使ってしまうっていうのもあると思うんですよね。逆に言うとね、そこすっごい医療保険めっちゃ使ってて儲かってる既得権益の人とか
いると思うんですけど、でも結局国民が健康保険料とかでめっちゃ出すことになっちゃうんで、なんかそういう意味でも私を延命しなくていいですみたいなね気持ちがあります。もちろんね、この先こう回復する見込みがあって、また普通に自分自身で自分の人生を歩めるっていう可能性があるんだったらそれは別なんですけれども、ただ単純にエンドのタイミングをただ伸ばしてるだけっていうそれは場合によっては自分自身も苦しくて拷問になることもあるので、それは嫌だなっていうふうに思ってるんですよね。で、それに関連してふと思うことがたまにあるんですけど、免許証の裏とかに、自分がね、もしちょっとなんかで亡くなっちゃったりとか、もしくは脳死状態になってしまった時とかね、とにかく自分が亡くなった時に臓器提供しますかのイエスノーみたいな丸とか書いとくのあるじゃないですか。あれはすごく理にかなってて、本人自身が事前にね意思表明できるものなのですごくいいと思うんですけど、なんか最近私あそこにね臓器提供するしないのあれプラス私延命したくありませんっていう丸×を書く欄も入れてほしいなっていう風に思ったんですよね。なんかね、そこあった方がめっちゃ良くないですかみたいな。だって延命治療とかってね、親族とかが結構医者に対してこう言ったりとかしたりするわけじゃないですか。でやっぱりそういう時ってもう親族もテンパっちゃってて、もう老衰でもうすごくもうずっと長い間そういう考えができてたっていうんだったら別ですけど、急病で倒れてとか事故に遭ってとかだともう家族もテンパってるし、いきなりそんなに急に別れをね決断できるもんじゃないから、やっぱ延命でとりあえず延命でみたいな感じになっちゃうと思うんですよね。でよくわかんないですけど、いろんな状況もあるかもしれないけど、一度延命っていう風に言っちゃうと、それを後からやっぱやめてっていうのも結構できなかったりするとかね、いろいろそういうのもあるらしいので、やっぱねこういうのって事前に本人がこう意思表明をするなんかのあれがないのっておかしくねっていう風に思ってるんですよね。だからちょっと考えたのは、エンディングノートってあるじゃないですか。若い人はエンディングノート書く人いないと思うんですけど、あれに書いとくっていうのもあるんですけど、いよいよ意識がコンダクトした状況とかのタイミングで親族とかが見れるのであればですけども、ただねエンディングノートいろいろなんかこうそういう意思表明以外にも書くことがあると思うんですけど、意外と私書くことがないんでノート買うほどじゃねえなって思ってしかもエンディングノートとかって見つけられるところにある程度ね見つけられるところに置いとかないと、見つけられなかったらみたいのもあるし、でも見つけられるところに置いといてこう普段誰かに家に来た人とかに見られちゃったらみたいな感じにもなるんで思った時にエンディングレターを作っとく方がいいんじゃないかって思いましたね。ノートじゃなくてちょっと大きめの A4 くらいの封筒を100均とかでもいいので買ってきて、それにもう1枚ペラ紙とかでも、私はこういう時延命をしてほしくありませんとか、それ以外にその時その時で必要な情報っていうのをレターセットみたいにねレター紙にこう書いておいて、それを糊とかできっちり留めておくと。でそれ人に見られる場合はその糊とかを全部外されて切られて中が開けられてるんで、人に見られた見られてないっていうのはわかるじゃないですかなのでエンディングノートじゃなくてエンディングレターがいいかなって思いましたね。ですぐ見つかるところに置いとくっていうのもポイントで、100均とかでね茶封筒とかだと目立たないんで、ブルーとかピンクとかのでっかい A4 くらいの封筒売ってるんで、それを買ってきて普通にペラ紙のルーズリーフとかでもいいんでエンディングレターを年に1回くらい書いて、
それで封筒をして結構すぐ見つかるところにバーンってエンディングレターとか言ってこう置いといて、それを年1ぐらいで更新していけばいいんじゃないかなっていうふうに思ったりとかしましたね。でその中に自分が病気とかでこう意思表示できない状態に陥ってしまった時はどうか延命しないでくれみたいなのを書いておくと。まあそれがねすぐこうなんだろう、そのタイミングでそのエンディングレターを見つけてくれるかどうかわかんないけど、でももしこう同居されてる方とかがいるんだったら、私のエンディングレターここに置いとくねっていうのをこう置いといて、まあ普段からね同居してるんだったら延命してほしくないとかね、そのことは言ってるとは思うんですけども、まあこうそのいざという時しか知られたくないけどみたいなことはエンディングレターはここに置いとくっていう感じで封をした状態でしとくといいんじゃないかななんていうふうにね思ったりとかしましたね。でやっぱり日本って延命治療がすごいじゃないですか。そうまあそこが結構ね国の医療保険のやつを圧迫してるっても多分すごい大きいと思うんでしょうけど、あとやっぱりお医者さんの立場からしてもねなんか延命せざるを得ないというかね、なんかお医者さん頑張ってくれてるけどなんだろう、なんだっけな、なんか何年も前に事件っていうのかな、なんかありましたよね。もうこう先が長くない方がいてもういわゆる延命治療なのかな、呼吸器なのかな、ちょっと覚えてないですけどもう家族がねもう苦しませたくないからこうそういう延命とかしないでくださいみたいなことで、結局こう延命治療みたいのしなかったことで罪に問われて、それで結局どうなったんだっけ、とにかく罪になっちゃったことがあったみたいのが多分あったと思うんですよね。なんかだからそういう事件があってから多分それ以降お医者さんはますますそういうとりあえず延命しとかなきゃみたいなね、自分が罪に問われちゃったらっていうのにねがあるから、本当にご家族とか本人とかのすごく確固たる意思みたいのは必要になってくるんですよ。そうね、多分そこのどこからかがこの犯罪になってしまうとか延命するしないとかのその境界線っていうのが多分日本ってすごいおかしいと思うんですよね。安楽死とかダメだし、もちろんダメなんですけど、なんかそういうそういうグレーの部分をなんかうまく利用して既得権益にしてる部分っていうのも絶対多いと思うのでまあちょっとまあとにかくね私自身は延命したくないとかね、そういう個人のあれがきちんとこうなんかこう宣言できるね、事前にしとく仕組みっていうのはなんでないのかなっていうふうに不思議に思ったりとかしますね。でさっきちらっとこう延命することによって自分が召されるまで逆に苦しい思いをしてしまうかもしれないっていう話をしましたけども、逆にもしお金をかけるんであればペインケアの方をお金をかけてほしいなっていうふうに思うんですよね。この召されることに対しての恐怖よりも私はとにかく苦しむことの恐怖の方が全然あるんで、なんか眠るように召されたりとかだったら全然こうあれなんですけれども、すごいこう痛みに苦しむとかこう気持ち悪さ、吐き気とか痛みもう一回しちゃった、あと呼吸がめっちゃ苦しいとか、そういうのでずっと苦しみを与えげながら延命するっていうところにお金はかけてほしくないんですけれども、逆にペインケアですね、緩和治療、緩和ケアの方にお金をかけてほしいって思いました。それで自然に寿命が尽きるまで
尽きてしまうんだったら延命はせずに、そのエンドのタイミングまでの苦しさを取り除く方に保険医療とかを使ってほしいなって思いました。多分がんとかだったらペインケアできると思うんですけど、なんだろう、病気によっては緩和治療ができませんとか、そういうのがあったりするんですかね。なんかそういうのをなんかでちらっと聞いたことがあって、ちょっとその本読みたいなと思ってたんですけど、その本が何の本だったか分かんなくなっちゃって、ちょっと検索しても分かんないっていうのがそうそうなんかあってまあだからね、そう自然な寿命を尽きる感じでいいけど、ペインケアだけはそこに医療費、国の医療費を使っていただけたら嬉しいなっていうふうに思ったっていう、そんな話でございましたなんだろう、なんか今日変な話になっちゃいましたね。まあとにかく私はミントティーが好きですっていう話ですね。まあポンパドール以外にもね、もしおすすめのミントティーとかあったら教えてくださいまあそんな感じでございました。ということで、それではまた。